皆さんこんにちは。寒さの厳しい冬の体育館で卓球をしていると、あれ今日のラバー全然ボールが上がらないぞ。ループドライブを打ったのに表面で滑ってネットにポトリと落球したなんて悔しい経験一度はありませんか？本当にありますよね。実は冬場になると、いつも通りの打球感覚やスイングで打っているのに、ボールが全く飛ばなくなったり、ツッツキを持ち上げようとした瞬間につるっと滑って落ちたりする現象が全国各地の卓球場で多発するんです。そうなんですよ。僕も昔ベテランの先輩や指導者の方から、冬は寒くて体が硬くなっているからもっと腕を振らないとダメだとか、気合を入れて下から思いっきりすり上げろなんてアドバイスされたことがあるんです。でもどれだけ気合を入れて振り抜いても滑るものは滑るし、ボールはネットに直行しちゃうんですよね。まさにそこが多くのプレイヤーが陥る大きな罠なんです。実はこれ、プレイヤーの根性不足や技術不足のせいだけではなく、ラバーという高分子材料が寒さによって起こす明確な自然科学の法則が原因なんですよ。自然科学の物理法則ですか？メーカーのカタログや一般的な指導本には、冬場は球が滑りやすくなりますくらいしか書いてなかったりしますけど、実際にはゴムの中で何が起きているんですか？今回はメーカーやベテランプレイヤーも深くは教えてくれない冬の卓球の真実を、高分子力学、熱伝導熱伝達の実験データ、公式ルール、用具セッティング、スイング力学、そして身体のコンディショニングまで網羅して徹底解説していきます。これを見れば冬場の劣悪の体育館環境が一気に自分だけのアドバンテージに変わりますよ。それは楽しみです。冬のポトリ現象の恐怖から解放されて、ライバルに差をつけるためにじっくり学んでいきましょう。まずは今回の解説でお伝えする重要なポイントを先にお見せしておきましょう。画面に表示されるダイジェストをご覧ください。全体像のまとめですね。具体的にはどんなポイントがあるんですか？大きく分けて5つの発見と攻略アプローチがあります。1つ目は、気温が10度以下になるとラバーの表面ゴムがガラス転移領域に接近し、ボールをつかむ凝直摩擦、アジージョン摩擦とヒステリシス摩擦が崩壊してスリップが起きること。2つ目は、スポンジ内部で熱エネルギーが逃げるヒステリシスロスが拡大し、反発力が最大で約 60% も減衰すること。反発力 60% 減って、それは球が完全に死んで飛ばないわけですね。その通りです。知識と対策としての専用ラバーウォーマーの有効性です。ドニックなどの専門ブランドから出ている機器で45度に温めることで結露を防ぎつつ性能を復元できます。しかもこれは ITTF 国際卓球連盟の規則 2.4.7 に照らしても完全合法なんです。ラバーを温めるのってルール違反じゃないんですか？物質を塗布添加する誤加工は禁止ですが、物理的な温度復元は完全合法なんです。ただし、シャルルの法則による気泡膨張で 4.0 ミリの厚さ制限を超過するリスクには注意が必要です。そして4つ目が、用具セッティングのデフレ対策。冬場はスポンジコードを3度から5度落としたり、純粘着から粘着テンションに変えたり、厚みをマックスから厚にするのが正解です。最後の5つ目が、スイングと戦術の転換。薄くするスイングをやめて、ラケット面を5度から10度立て、垂直抗力を高めて厚く食い込ませる打法へ切り替えることです。なるほど。物理学、公式ルール、用具選び、スイング力学、そして身体ケアまで全部つながっているんですね。これは一つずつ詳しく聞いていかないと絶対損しますね。それではここから、なぜ冬場にラバーの表面でボールが滑るのか、高分子力学の視点から深掘りしていきましょう。よろしくお願いします。卓球のラバーってそもそもゴムでできていますよね。はい。ラバーは合成ゴムや天然ゴムから構成される高分子エラストマーという材料です。ゴム分子が調査状、網目状につながっていて、普段は分子運動、専門用語でマイクロブラウン運動という微子的な熱運動によって柔軟に形を変えています。その微子的な熱運動が柔軟に変形することで、強烈なスピンや爆発的なスピードを生み出しているわけですね。そうです。ところが気温が急降下して冬場の冷たい空気になると、周囲の熱エネルギーが不足して、この高分子差のマイクロブラウン運動が著しく抑制されてしまうんです。ゴムには冷やされるとプラスチックのように硬く脆い状態へ相変異するガラス転移という熱力学的特性があります。ガラス転移、名前からしてカチコチになりそうな現象ですね。卓球ラバーのガラス転移温度自体は氷点下に位置するように設計されているのですが、外気温が10度以下まで低下すると、完全にはガラス化しないまでもガラス転移領域、転移帯へ一気に接近してしまうんです。
これにより表面のゴム分子が瞬時に柔軟な変形をできなくなってしまいます。ゴム分子が瞬時に変形できないと、ボールがラバーに当たった一瞬の間に何が起きるんですか？ボールがラバーに接触している時間ってわずか1000分の数秒という一瞬のインパルス時間ですよね。この一瞬の間にゴム分子が再配列して変形する時間を緩和時間と呼びます。緩和時間。寒さによってこの緩和時間が劇的に伸びてしまうんです。その結果、ボールがラバー表面に当たった瞬間に、ボール表面のミクロな気圧覚的凹凸にゴムが追従して食い込む凝着摩擦、アジージョン摩擦が急激に消失します。さらに、ゴムが変形して元に戻るときに生まれるヒステイシス摩擦も失われます。有効接触面積が著しく縮小して、表面の摩擦係数 μ がガタ落ちしちゃうわけですね。その通りです。表面のグリップ力が根底から崩壊するため、ボール表面を薄く捉えて回転をかけるループドライブや、薄いインパクトの切れた下回転サーブを出そうとしたときに、ボールをつかめずに表面でつるっと滑り落ちてしまうんです。これが冬場のポトリ現象の物理的なからくりなんですよ。自分の技術のせいじゃなくて、ゴム分子の緩和時間が遅くなっていたからだったんだ。理由がわかるとめちゃくちゃすっきりしますね。次に、トップシートの下にある気泡ゴム、スポンジで起きている恐ろしい現象についてお話しします。トップシートの滑りだけじゃなくてスポンジまでおかしくなっちゃうんですか？スポンジは気泡を含んだセル構造で、気泡壁の変形と内部気体の圧縮によって弾性エネルギーを蓄え、それを反発力としてボールに返すエネルギー変換器です。普段は上質なバネのように打球エネルギーを蓄えてボールを遠くまで飛ばしてくれるわけですよね。しかし、低温下ではポリマー壁自体の合成が急上昇し、内部の粘性抵抗も増大します。これを高分子力学における動的年代性特性で見ると、貯蔵弾性率 E' が上昇してカチコチに硬くなる一方で、損失弾性率 E' との比である損失係数タンジェントデルタが課題になるんです。タンジェントデルタが大きくなると具体的にどうなるんですか？スイングで与えた機械的入力エネルギーがゴムの内部摩擦熱として虚しく散逸してしまうヒステリシスロス、エネルギー損失が激増するんです。レポートではこれをエネルギーの死と表現しています。エネルギーの死。せっかく一生懸命振ったエネルギーが熱になって逃げちゃうなんて悲しすぎますね。高温環境テストによる衝撃の実測データがあるのですが、これを聞くと本当に驚きますよ。50度に保持された適正状態の粘着ラバーは、上からボールを落とすと230ミリ跳ね返る能力を持っています。230ミリ。さすが粘着ラバーでも温まっていればよく跳ね返りますね。ところが、外気温10度の環境下に置くと、その反発高度はわずか140ミリまで落ち込みます。実に約 60% も減衰してしまうんです。60% 減？半分以下じゃないですか？ベテランプレイヤーが冬場は球が死んで飛ばないって言っているのは感覚じゃなくて数値として証明されている事実だったんですね。そうなんです。さらに適正温度なら打球のブレを吸収してくれる機械的寛容性トレランスもヤング率や洗軟弾性率の上昇によって完全に失われます。少しスイートスポットを外れただけでダイレクトにミスヒットになりますし、テンションラバー特有の金属的な打球音も減衰してボコボコという鈍い不快な音に変わってしまうんですよ。冷えて硬くなったラバーの物理的パフォーマンスを復活させるにはやっぱり外から熱エネルギーを与えて温めてあげるしかないですよね。その通りです。熱エネルギーを直接給与してゴムの温度を適正領域である20度以上に引き上げることが唯一無二の物理的解決策になります。そこで登場するのがドニックなどの専門ブランドから発売されているラバーウォーマーですね。はい。ラバーウォーマーはラバー全体を覆う平面状の面状発熱体、フレキシブルヒーターと断熱層で構成されています。モバイルバッテリーなどの 5V/1A 以上の電源から給電して制御されたヒーター温度約45度で均一に加熱することができます。45度でラバー全体を均一に温めるのがポイントなんですね。そうなんです。外気温10度の実験データによると、ラバーウォーマーを装着して約30分間通電すると、熱が表面のトップシートだけでなく、スポンジ内部や接着層まで均一に浸透伝達されます。30分温めた後、ラケットを取り出して試合に入ったらすぐ冷えちゃいませんか？そこが素晴らしいところで、内部までしっかり蓄熱されているため、外気にさらされても約20分から30分間にわたって柔軟性と高い反発特性が維持されるんです。20分から30分。
卓球の公式試合における5ゲームスマッチってだいたい15分から20分くらいですから、ちょうど1試合分丸々カバーできる計算ですね。その通りです。試合後半に向けて少し温度が下がってきたとしても、自分の体温上昇やラリー中の打球衝撃熱、自己発熱が加わるので、1ゲーム目からのスタートダッシュと試合全体のコンディションを高く維持できます。しかもラバーを温めておくと冬場の結露も完全にシャットアウトできるんですよね。よくご知識ですね。体育館の冷たい空気中に含まれる水蒸気は、冷たいラバー表面に触れると露天温度を下回り、水滴になって凝縮します。ラバーをあらかじめ周囲の空気温度より高く温めておけば、車のリアガラスのデホッカーと同じ原理で、結露を 100% 物理的に防げるんですよ。ラバーウォーマーが最高なのは分かりましたけど、持っていない人がよくやる使い捨てカイロで温めるとか、服の中津に入れて体温で温めるっていうのはどうなんですか？実はそれ、高分子材料学と熱伝達学の視点から見ると非常に危険で構造的欠陥だらけなアプローチなんです。手軽で良さそうなのに逆効果なんですか？まず回路ですが、最高温度が60度から67度にも達します。しかも点や局所で当たるため、熱伝導の偏りが非常に激しいんです。実験によると、回路が当たる中心は40度近くになっても、端っこは10度のままという極端な温度勾配、高度勾配ができてしまいます。打つ場所によって飛距離が変わるので、コントロールが崩壊します。しかも60度を超える局所的な高熱は、ゴムの分子差を切ったりひび割れさせたりする熱酸化劣化を引き起こすリスクもありますよね。その通りです。そして、服の夏かすに入れる方法ですが、体温はせいぜい30度程度で、熱伝導が不十分な上、人体から出る汗や不感蒸泄の蒸気が充満し、取り出した瞬間に最悪の結露スリップを引き起こします。ちなみに、100均のアルミシートも熱源がないので、冷え切ってガラス化したゴムを軟化させるパワーはありません。ここまでの話を聞いて気になったのが公式ルールの問題です。ラバーを加熱機器で温めるって審判に怒られたり失格になったりしないんですか？非常に鋭い質問ですね。結論から言うと、現在の ITTF 国際卓球連盟および JTTF 日本卓球協会の公式見解並びに審判長会議の解釈では、ラバーの物理的加温はルール違反にはならず、完全に合法とされています。おー、合法なんですね。でも ITTF 規則 2.4.7 にラバーには後加工をしてはならないという有名な後加工禁止ルール、ブースター規制がありますよね。はい。2008年北京五輪後に施行されたあのルールは、スピードグルーやオイル系補助剤、ブースターなどの化学物質を浸透させて、ゴムを封潤させる行為を禁止するものです。じゃあなぜ加温は後加工にならないんですか？加温が合法とされる理論的根拠は2点あります。1つ目は、薬品や油分などの化学物質を一切添加しておらず、可逆的な熱エネルギーを与えているだけであること。2つ目に、低温という外部環境によって損なわれたゴム本来の設計性能を適正な室温と同等に戻す性能の回復とみなされるためです。ドニック等のメーカーも開発時に国際審判員へ検証データを提示して確認を取っているんですよ。なるほど。物質を足すわけじゃなく、寒さで落ちた性能を本来の姿に戻すだけだから合憲なんですね。安心しました。ただし、加熱行為自体は合法ですが、温めた結果として引き起こされる別のルール違反の潜伏リスクには絶大な注意が必要です。別のルール違反ですか？一体どんなルールですか？ ITTF 規則 2.4.3 が定めるラバーの総厚み、トップシートプラススポンジプラス接着層は 4.0 ミリを超えてはならないという絶対数値規定です。ああ、物理で習うシャルルの法則ですね。気体は温度が上がると体積が膨張する。その通りです。スポンジ内部の微小な気泡が熱で膨張します。バタフライのディグニクスシリーズのマックスやニッタックのファスターク G1 の特圧など、もともと出荷時点で 3.97 ミリや 3.98 ミリというギリギリの厚みで設計されているハイエンドラバーを過剰に加熱すると、気泡が膨張して厚みが 4.02 ミリなどになってしまう危険があるんです。大会のコールエリアで行われるラケットコントロールでデジタルスライディングゲージを通らなくて即不合格、使用禁止なんてことになったら目も当てられないですね。さらに ITTF 規則 2.4.4 の平坦性規定や 2.4.6 のロゴマーク可視性も意識しておく必要がありますね。ここからは用具の選び方についての攻略法を聞いていきましょう。冬場は用具のセッティング自体を変えるのも有効なんですよね。はい。
冬でも夏と同じ用具セッティングでプレイするというのは、高分子物理の観点からは不合理なんです。冬の物理変化を逆算して、12月から3月までの期間だけセッティングを変える戦略をお勧めします。具体的にはどう変えればいいんですか？まずは、スポンジコードの下方修正、コードデフレ対策です。夏場に心地よく食い込んでいたドイツコード 47.5 度、バタフライ基準で36度から38度相当のラバーは、冬の10度環境下では体感コードが50度から52度超のカチカチラバーに変身してしまいます。これがいわゆる体感コードのインフレですね。だからコードをあらかじめ落としておくんだ。その通りです。フォア面でフガン 47.5 度のパスターク G1 やラクザ X、テナジー05を使っているなら、冬季だけ 42.5 度から45度仕様のファスターク C1、ラクザ7ソフト、テナジー 05FX、ロゼナなどに変更します。バック面も普段 42.5 度なら、ベンタスベーシックやスレイバー FX、フライアットソフトなどの 37.5 度から40度前後のソフト仕様に落とすのが賢い選択です。コードを3度から5度落とすことで、寒さで降下しても夏場と同じ絶妙な食い込み感をキープできるわけですね。そしてもう一つ、中国製の強氷ネオ3に代表される純粘着ラバーを使っているプレイヤーは特に注意が必要です。寒冷環境では粘着ポリマーの運動が凍結して表面がペタつくだけになり、下のカチコチな未加工スポンジが全く反発しなくなって、打球がネットを越えない壊熱的状況に陥ります。10粘着ユーザーにとって冬はまさに苦難の時代ですね。そこでの解決策は何ですか？ハイブリッドカテゴリーである粘着テンションラバーへの移行です。具体的にはバタフライのディグニクス 09C、日卓の強氷プロ3ターボブルー、八坂の昇竜気流、ビクタスの V15 スティッキーなどですね。おー、粘着テンションラバー。粘着テンションはトップシートに高い回転を生む粘着ポリマーを配置しつつ、下層には気泡壁をストレッチした内蔵テンション加工の気泡スポンジを組み合わせています。万が一トップシートの粘着摩擦が低下しても、下の高反発テンションスポンジが強力なバネとして作動してくれるので、相手コード深くへ押し込む飛距離とスピードが自動的に担保されるんですよ。粘着テンションなら粘着独特の打球感を残しつつ、冬の飛距離不足を完璧に補えますね。スポンジの厚みについてはどうですか？厚みについても物理的な視点が必要です。マックスや特圧 2.1 ミリ以上のような極厚スポンジは、地下を得るエネルギーが大きい反面、圧縮変形させるために強い力、つまり変形域値、必要な衝撃荷重が高く設計されています。冬場にスポンジが降下すると、その変形域値がさらに跳ね上がっちゃうんですね。そうなんです。生半可なスイングではスポンジが1ミリもへこまなくなり、ボールが表面で弾き返されてミスになります。だからこそ、冬季においてはあえてワンランク薄い厚、1.8 ミリから2ミリを選ぶのが非常に効果的です。スポンジを少し薄くすることで変形に必要な荷重エネルギーが下がり、少ない力でもボールがラケットの木材芯までしっかり到達するわけですね。大正解です。手元への繊細な打球感の伝達が明確になり、コントロールの再現性が飛躍的に高まります。ちなみにラバーを貼る時の水溶性接着剤も冬場は丁寧に二重塗りしてあげると、接着膜自体がわずかなクッションになって接着剥がれも防げるので一石二鳥ですよ。さあ、ここからは一番気になる実際のプレー技術面でのアプローチです。美咲さん、冬場にベテランの先輩や指導者からもっとしっかりすり上げろって言われるのは間違いなんですか？はい、力学的には大間違いと言わざるを得ません。夏場のように摩擦係数 μ が高い環境なら、ラケット面を寝かせて表面の皮1枚をかすめるスルドライブで強烈な回転がかかります。でも冬場は表面の静止摩擦力や凝着摩擦が壁減しているんでしたよね。そうです。摩擦がない状態でかすめるスイングをすると、ラバー表面が先端力を受け止めきれずに真下へ落球します。冬場にやるべき力学的に正しいフォームは、ボールをラバーの垂直方向へ深く押し込み、衝撃荷重を与えてスポンジごとへこませる食い込み打法、ミート気味ドライブへの完全転換です。なるほど。接線方向、する成分のスイング速度よりも、放線方向、ラバーへ向かって押し込む成分の速度ベクトルを意識して大きくするわけですね。その通りです。ボールがスポンジ深くまで沈み込むと、へこんだゴムがボールを周囲から物理的に包み込む、報復効果、機械的グリップが生まれます。表面の摩擦が落ちていても、この機械的グリップによってボールに強力な回転と前進推進力を与えることができるんです。表面の引っかかりに頼るのではなく、おこませて包み込む、打球のイメージがガラッと変わりますね。
これを実現するためにラケットの角度もモジュレーション、調整する必要があります。物理の基本公式、摩擦力 F イコール摩擦係数 μ ×垂直抗力 N を思い出してください。摩擦係数 μ が下がっているなら、垂直抗力 N、面に垂直に押す力を大きくすれば摩擦力 F を維持できる。素晴らしい。その通りです。だから冬場は普段のラケット角度よりも5度から10度ほど面を立てるフラット化するのが物理的な絶対条件になります。面をかぶせすぎると垂直抗力 N が小さくなって滑り落ちちゃいますからね。具体的な技術で言うとどう調整すればいいですか？対回転のつっつき打ちドライブなら、面を斜め45度よりもさらに起こして、ボールの真後ろからやや下部を正面から捉えます。バックハンドドライブやブロックも面をかぶせすぎず、正面から壁を作るように垂直近くに立てて押し出すようにミートトライします。これでスリップは 100% 防げます。スイングの軌道自体はどう変えればいいですか？下から上へのすり上げスイングではなく、後方から前方への直線的推進スイングに切り替えます。ナックスイングで右股関節に溜めた体重をおでこや左耳の前へ向かって前方へ一直線に振りに行くんです。前方への慣性モーメントを大きくして、スポンジのヒステリシスロスで落ちる初速を強力に補正してあげるわけですね。その通りです。そして戦術面でも冬の環境を逆手に取ったエラー誘発戦術、耐久戦が絶大な効果を発揮します。相手も同じ寒さの中で打っているわけですから、全く同じ物理的制約を受けているんですよね。そうなんです。一撃で打ち抜こうと無理な強打をするのではなく、短くて低く切れたつっつきを多用して相手に強引なすり上げドライブを強制させます。すると相手は高確率でスリップしてネットミスをしてくれます。自分は安全マージンを取ってミート気味の接続ボールでラリーを1本多く続ける。これこそが冬の卓球で勝利をさらう隠された真実です。用具の日常の保管や試合会場でのメンテナンスで気をつけるべきポイントも教えてください。練習が終わったら泡タイプの水溶性ラバークリーナーで皮脂や汚れを落とし、完全に乾燥させてから保護フィルムを貼ります。裏ソフトなら吸着シート、粘着ラバーなら粘着シートですね。そしてポリカーボネートなどのハードケースにシリカゲル、乾燥剤を同封して保管してください。シリカゲルを入れるとケース内の湿度が40から 50% の適正領域に保たれて、ラケットの木材が湿気を吸うのも防げますよね。車内放置や窓際に置くのは急激な温度変化で熱酸化劣化が進むので厳禁ですね。探してでも守ってほしいのが試合中の最大の NG 行為です。それはラバーの湿気を手でゴシゴシ吸って拭き取ることです。焦ってやってる人めちゃくちゃ多いですよ。あれは絶対 NG です。手のひらの皮脂と汗がラバー表面に混ざり合って疎水性の油膜ができ、摩擦係数が完全にゼロになります。次の1球で確実に滑って落球します。必ずベンチに汗拭き用とは別のラバー拭き専用の乾いた綿タオルを用意して、静かに押さえ拭きして毛細管現象で水分だけを吸っ取ってください。用具や技術が完璧でも、打っている本人の手が寒さでかじかんでいては繊細な角度調整なんてできませんよね。その通りです。手が冷えると皮膚の感覚受容器メカノレセプターの感度が落ちて、球持ちの触覚情報が脳に届かなくなります。試合前には手の指を強く握って開くグーパー運動を20回から30回反復して、前腕のポンプ作用で指先へ血流を送り込みましょう。ベンチでは手袋をしてポケットにカイロを入れたポケットこたつで待機したり、朝食に熱い味噌汁を飲んだり、保温水筒で生姜湯を飲んで内側から代謝を上げるのも効果的ですね。完璧な理解です。最後に今回お伝えした陶器ラバー攻略の4大統合プロトコルを画面におさらいとして表示します。1つ目、ITTF 規則の総圧 4.0 ミリ以下に注意しつつ、専用ラバーウォーマーで45度に加温し、静尿とボーロ効果を物理的に復元。2つ目、スポンジ高度を3から5度落としたソフトモデルや粘着テンションラバーへのマテリアル最適化。3つ目、面を5から10度立てて垂直抗力 N を高め、厚く食い込ませる前方推進スイングとつっつき耐久戦術。4つ目、シリカゲル保管と専用タオルによる防湿。そしてクーパー運動と生姜湯で末梢血流を強制リーチ。素晴らしいまとめです。冬場の卓球で起きる打球の不具合は感覚や気のせいではなく、高分子エラストマーのガラス転移やヒステリシスロス、凝着摩擦の低下といった明確な自然科学の法則に基づいています。根性論や昔ながらの慣習に惑わされず、物理学、ルール、用具、
スイング力学、そして生理学に基づいた正しい統合アプローチを取ることが冬の卓球を攻略する唯一の道だったんですね。この科学的知見を統合して実践すれば、周りの選手が滑る、飛ばないと自滅していく中で、あなただけが普段通りの、いやそれ以上の圧倒的なパフォーマンスを発揮することができますよ。冬の劣悪な環境こそ正しい知識を持ったプレイヤーにとって最高のチャンスになるわけですね。視聴者様もぜひ今回の統合プロトコルを試してみてください。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。